電車再度動きますのでご注意ください。お客様にお知らせいたします。ただいま踏切内危険を知らせる信号が点灯しております。安全確認を行いますのでご停車いたします。状況を開催、再度お知らせいたします。お客様にお知らせいたします。ただいま踏切内に危険を知らせる信号が点灯しております。安全確認後の運転再開となります。発車を遅れますことをお詫びいたします。
なお危険ですので、電車からは降りないようお願いいたします。到着遅れますとお詫びいたします。お客様に繰り返しのご案内となります。現在この先、横船方駅手前の踏切で異常を知らせる信号が点灯しております。現在乗務員による安全の確認を行っております。本日は列車到着が遅れまして申し訳ございません。安全確認が終了後、運転を再開いたします。ご利用のお客様、車内でしばらくお待ちください。本日は列車遅れまして申し訳ございません。お客様にご案内いたします。現在この先の踏切内安全の確認が取れました。運転士が車内に戻り、運転再開準備ができますと発車をいたします。ご利用のお客様は車内でお待ちください。近くに行きましたところ、踏切内異常なしです。PPE は進行、右側の PPE が書いてました。遮断間、設備等異常なしです。近くには異常なら車等はありませんでしたと。はい、そうです。PPE は進行、右側の方は加えておりました。どうぞ。現在、異常ありません。車一同など、小物等もありません。はい、現在、消火しています。どうぞ。はい、了解しました。大変長らくお待たせいたしました。運転再開いたします。踏切内安全確認終了しましたので、運転再開いたします。電車発車します。ご注意ください。
お待たせいたしました。まもなく名古屋の方駅到着いたします。ご到着遅れましたことをおいたします。お出口右側とあります。